はい、皆さんこんにちは、キックです。今回もこちらサガスカーレットグレースヒーローの野望を実況していきます。前回の動画はまだご覧になっていない方は概要欄にリンクがありますので、ぜひご覧になってください。ということで、まあ、現在おりますのはビキニロ辺境州でございます。ここの火のかけらはね、すでに破壊済みなんですけれども、ちょっとここにはいろいろと変な噂があって楽しいので、もう少し嗅ぎ回ってみようかななんて思っております。じゃあまずはちょっとカプレーゼ寄ってみますか。何かあるかな。お宝ザクザクの洞窟なんて行ってみたいですねこの手の噂は信じない方がいいわよとか言われちゃった。はい、なんかいかにもなバス印が。こんなところに洞窟あんのって感じですけどね。まあちょっと覗いてみましょう。まあとりあえずね、噂には全部首を突っ込んでいくスタイルでいきましょう。おお、洞窟だ。こんなこんななんか山あいでもないなんでもないところに洞窟とかあるもんなんですかねわ、2連戦だ。やだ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 とか言いつつ首を突っ込んでいきます。全ターンダメージを与えれば被膜が2個、1ターンに2回連撃すれば鱗が3個、全バトルを異なる陣形で戦うと聖水が6個手に入ります。狙っていきましょう。はい、初戦のパーティーこんな感じにしてみました。ちょっとね、LP がやばい人たちを積極的に控えに下げて、で、なのでね、その代わり普段あまり戦闘に出していないようなキャラクターもパーティーに入れたりしています。で、陣形はノルマックスですね。で、タリアさんは、2戦目にいればフラックス吸収できるので、やっぱりちょっとお休みという感じにしております。いきましょう。数が多い、数が多いよ。ノルマックスで消費 BP が抑えられているとはいえ、地獄断面5ですね。 BP5 も必要なのでちょっとまだ出せない。どうしよっかな、どうしよっかな。あ、マタドールとかね、いいかもしれないけど、あんまり同じ人で BP 食っちゃうのもな、ちょっともったいないからな。おナイスガード、おナイスガード、あーやられちゃった。お、ナイスドク。お、ナイスガード。結構ガードの発生率が高かったですね、今回。なんですが、めっちゃ体当たりしてくるな。めっちゃ体当たりしてくる。あー、どうしよう。ちょっと次元弾チャレンジとかしてみようかな。まあ、1体ずつ頑張って減らしていきましょうね。うわ、やられてた。うわ、痛い。うれしいぜ。今ちょっと一瞬止まってびっくりした。ああ、うナイスガード。うわ、やられてた。うわ、やられちゃったな。悪く思うな。まあでも一体まず落としました。ああ、地獄断面地獄断面が、どうしよう、どうしようかな。負けんぞ。あー、どうしよっかな。ちょっと挟まれた状態でエアライフが落とされると嫌なので、カバーに入りつつ、あー、ハイルアタック、ハイルアタック嫌だな。嫌だけど、嫌だけど、嫌だけど、ちょっとこの行動順だとエアライヒの戦地2弾以外にターンを狙える方法がないので、ちょっと落とされないように祈る。何すんのよ。痛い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 、バラバラだわ。痛いな。しかも関節攻撃なんだあれリザーブ解除で出ましたね。
イルドドライブ、ちょっとマタドールで割り込みつつ、マタドールで割り込みつつ、あーどうしようかな、エアライフが危ないか、マタドールでどこまで行動力下げられるかな。まあちょっとやってみるかまあちょっとやってみるかって。土でも神な。おお、結構下げられた。オッケー。これはいい展開で、ね、これはいい展開。仕留めたわ。ちょっとワイルドドライブが怖い。やるな。わ。カーンさんだけになっちゃった。マジか。しかもハイドアタックあれだよね。関節攻撃だったよね。だから風車もダメなんだな。あ、ダメです。これ負けです。はい、負けです。調子に乗るぞ。調子に乗れませんでした。はい。これずにもう一回やってみますか。あれ、なんかさっきの行動順の感じが違うな。あーどうしよっかな。ちょっとまず序盤は何はなくとも普通に攻撃していきますか。さっきみたくみんなで攻めに来るみたいな感じじゃないから多少耐えやすいですね。わっとか言ったら全員体当たりの感じだった。どうしよっかな、どうしよっかな。でもとにかく数を減らすことが大事。せっかくのノルマックスなんで、トマトさんカバーに入ってきますか。お、ナイスガード。これでこのターン敵の2手は無効化しましたね。痛い。わ、ナイス。私のポイントね。はい、文字武装いただきました。実はサイレントで狙っていた後からなら何とでも言えるんじゃっていうね。ちょっとマターボールで後ろに行動を下げつつ、あーでも使われる前に倒すはちょっと難しい気がするな。土でも神な。エアライフ君が食らってしまいましたね、きっと。まあでもランクアップしたので嬉しいです。痛い。あー倒せなかったね。痛い。お、ナイスガード。あ、ワイルドドライブ嫌なので、ワイルドドライブ嫌なので、ちょっと倒してしまいたいな。無限ランチャレンジ。倒してしまいたいな。あ、倒せる気がする。オッケー、ナイス。ここで決める。お、いいダメージ入った。あ、でもそっちか、そっち行っちゃったか。やられちゃった。あそこでな、倒してくれてたら1対2回連撃だったんだよな。ハイドアタック、これでいいのか。ちょっと天地2段でスタン狙いつつ、ちょっと後ろを倒していきましょう。スタン入るといいんだけどな。逃
見てろよ。あ、入れ、3入りませんでした。まあ、食らっちゃったね、食らっちゃった。わ、ギリ倒せなかった、痛い。まあでも、すぐ倒せたからよし。とどめだ。あー、なんとか勝てた、よかったよかった。こんなこともあるのね。音が取れたかい。まあ成長してるからよししましょう。しっかり食べないとな。結構成長しますね。はい、で2戦目のパーティーこんな感じですね。あの、まあ、ハウスさん、カーンさんでスタンを狙いつつ、トマトさん本当は下げたかったんだけど、ただちょっと地獄断面が生きる場面があろうということで無理やり出してしまっています。でタリアさんもちょっと LP やばいんですけど、ここはちょっとフラックスを取っておきたいので無理やり出してしまっています。で、陣形は先ほどと変えてフェザーガードでいきましょう。あら捕まえてやるぜ。あらあら、なんだヒップアタックって。まだ地獄断面はダメですね。ちょっとじゃあね、スタンを狙っていきましょう。スタンでも毒斬りも備えておきたいな。どうしよう、ちょっとタリアさん守っておきますか。さあ入れ。おわ、ナイススタン、ナイスナイス。手当たりだな、手当たりはいいや。ヒップアタックをまたちょっと阻止しに行こう。うわ、足払い高校しちゃうんだ。マジ？じゃあ次元弾チャレンジ。次元弾チャレンジ。結構効いたな。アースターン入らずか。次元弾は？あ、即死はね、そんな入んないですよ、めったなことじゃ。わー、怒り入っちゃった。毒は？お、いい感じ、いい感じ。パティエ。じゃあここで満を持して地獄断面。ただしハウサーが落とされると非常に危ない局面ではあります。そうでかいってか、嬉しいぜ。入れねー。じゃあ足当たった。潰しとせ。まあ当たりはね、当たりはもう安心ですよ。あの技は痛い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 。うわ、なんでそんなカーンさん狙われんの。なんでそんなカーンさん狙われんのよ。さてしろよカーン。怒られてんぞカーンさん。ちょっとまた地獄断面でワイルドドライブを阻止しに行きつつ、さすがにちょっと、ああどうしよう。でもどの道ソードガードでしか入れない。カバーリングでもいいかなと思ったんですけど、ちょっと DP の関係で無理でしたね。あのこの状態でハウスさんが落とされるとやばいのでソードガード入っておきます。まあ、外さないでくれればいいんですが、じゃあ当たった。潰しとあればなんていうことはない。調子に乗るぜ。お、ナイスガード。さてまあちょっとね、1ターンで2回連撃は難しかろうと思う今日この頃ですが、ハリか。ハリはな、ハリはな、ドカーンと行くぜ。ハリはちょっとな、割り込めないな。あ、天風船っていう手もあるのね。あ、天風船っていう手もあるのね。じゃあちょっとその手で行きましょうか。かかと切りでも同時に変わらないのね。マリアさんに術を栄称していただきたい気持ちもあるが、まあでもせっかくの連撃による BP 軽減チャンスだからな。剣将軍家の流儀だ。ターン入ると言ったけど、これが戦術だ。お、ターン入った、ナイス。まあ針は食らっちゃう。潰せねえとは。
あ、なんかこれうまいことやったら、うまいことやったら1単位2回電撃になんないかな。なんか1単位2回電撃になる方法がないかしら。あとはハウスさんの電撃狙い先うまくいくか頼みですね。悪く思うな。俺についてこい。一コロだ。オッケー、二回電撃達成です。やった。俺についてこい。やったやった。ベコ。潰れたんだ。あ、なんとか2戦目は切り抜けましたね。よかったよかった。人間でかくなった方がいい。気力が湧いてくるな。中身が増えたぞ。着物がきつくなるわ。結構ステータスも上がっていい感じ。さてちょっとね、次の術もね欲しいですよね。わあ、ひらめいた。少しずつ思い出す感じね。生命の雨習得しました。ただね、回復術はね、あれ回復術なんですけど、回復術はね、ちょっと使いどころが難しいんですよね。で、ミッションの方は全て達成ですね。さて、いやー結構振り回されてしまった。もう噂打ち止めかな。お、打ち止めっぽいです。そいだら、まあどうしようかな。もう少し遊んでいきますか、ここで。じゃあ次はペスカラでね、ちょっと噂を嗅ぎ回ってみようと思います。あら、空からいろんなものが降ってくる場所がある。地図やらアイテムやら魔物が降ってくることもあんの。物騒ですね。どうやって降ってくるんでしょうね。まあとりあえず調べに行ってみましょうか。タレさん、こっちは乗り気なんだ。はい、なんかまた罰印ありますけども、調べてみましょう。わあ、魔物降ってきた。早速魔物降ってきました。まあイージーバトルか。間接攻撃で敵のリザーブ技を解除すれば戦術が2個、インタラプト技発動すれば虹の結晶が7個、誰も戦闘不能にならなければ戦術が6個です。狙っていきましょう。お、ナイスワンカップ。俺に任せろ。でかいハウスに客が来る。なんだ今の。この年でもまだ成長せねばならんということだ。お、やってみるか。術戦士、ちょっと待って、術戦士習得しました。手応えあったのに。手応えあった。さて木魚術もちょっと次の術を覚えてほしいんだよな。ダメでした。はい、ミスも達成ですね。ただの魔物だったわとか言って。で、次の噂はって思ったらね、また同じなんですよ。このイベント僕初めてじゃございませんで。これをね、繰り返すんですよ。ちょっとまあ気の済むまで繰り返してみましょうか、これ。またのろみ辺境集でやったみたいに、しばらく絵面が変わりませんが、お付き合いいただければと思います。次は何が降ってくるのかしら。お、なんだあれは。中に何が入ってんだろう。空き瓶でした。はい、続きましてもうどんどん行きます。どんどん何か箱だ。わあ、ブリンガー貝。わあ、そんなの入ってることあるんだ。初めてじゃないんじゃないんかいってね。中身まで覚えてませんとか言ってね。さあ次は何だ。
あ、なんかシャレオツな箱よ。空でした。次は何かな。そろそろ魔物かな。はい、魔物でした。しかもさっきより難易度上がってんだよな。まあ知ってたんですけどね。はい、敵のインタラプト技を発動させなければ被膜が4個、誰も戦闘不能にならなければ鱗が6個、全体攻撃を構える敵に攻撃力ダウンを与えれば虹の結晶が7個です。狙っていきましょう。はい、メンバーこんな感じ。ちょっと欲をかいてフラックスが欲しいのでタリアさんを引き続き出しているのと、あとやっぱりトマトさんの地獄断面光りそうだなと思ったので、やっぱりルピーがやばいんですが出してます。で、攻撃ダウンをね入れたいので、クミさんの流し切りで狙っていこうかなと思います。まあまだね、まだ全体攻撃構えてこないよね。ちょっとスター狙えたらいいんだけどな。回復術、実は唱えておくといいことがあるかもしれない。ないかもしれない。スタン入れ、スタン、スタン入らず痛い。あら、なんか構えてらっしゃいますね。どうしよっかな。でも浮いてるから地走りはダメだよね。交流波で解除できる類のものなんだろうか、これ。ちょっと怖いから他の人たち動きたくないな。タイヤさんが落とされないように守っておきましょうか。あ、見つけてくれた、よかった。俺に任せろ。こうして割り込まれなかった。危ない危ない。怖いよ怖いよ。わ、ポイズナスバイトね。ポイズナスバイトね。ちょっとカスミ青眼チャレンジだな、したら。お、ナイスターン、ナイスナイス。お、ナイスランカップ。あ、全体攻撃きました。流し切り行きたいです。突進は、突進はちょっと空気投げで、突進はちょっと空気投げで、さあ狙えるといいな。わあ、ミスった。痛い。しかし、ここで回復。まあまあまあ回復すんな。まあまあ回復すんな。これ、まあ全体攻撃を構える敵に攻撃力ダウンを与えるは、ひとまず達成したので、よしとして、ちょっとヒップアタックに地獄ダメぶつけていきたいな。一方その頃、一方その頃、どうしようかな。まあ適当に適当にやるなって感じですけど。動けねえだ。ナイススターン、ナイススターン。想定外ってか。これはちょっと倒せないと思う。あ、倒せた。そんな効くんだ。アウトマリ続け。潰れたな。お、よしよし、いいぞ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 。大変良いです。大変良い試合運びをしております。さて、調子に乗るぞ。調子に乗っていきましょうか。これで誰にも来なかったら笑っちゃうよね。3人でカウンター構えといて、ほら言った通りになったとか言ってね。ちょっとスタン、スタン狙っていこう。スタン、スタンを狙っていきましょう。地獄断面はな、結構消費 DP が大きいからな、出しどころが難しいんですよね。ちょっと構えるだけウォーターガン構えておきましょうか。スタン入れ、スタン入らず。
3杯でーす。お、入った。ナイス。ナイスナイス。で、怒りが入ったので、このハンマーは必ずクミさんに来ます。まあ、でもそれを待たずに、倒せてしまう気もしますが、こんな感じでいかがでしょう。じゃあ、倒しました。ハウス様は一段と強くなったのだ。手応えあったのよ。間めっちゃ飛ばされたな。さて、じゃあ先ほどお世話になった生命の雨にブラックス吸収させておきましょう。お、ナイスランカップ。はい、3つとも達成ですね。よかった。ただの魔物だったわ。淡々としてんだよな。というところで、先に宣言しておくと、このイベントもう少し続きます。もう少し続くんですけど、今日はちょっとお時間がお時間なので、次回で決着つくといいなーって感じですね。次回にちょっと持ち越させていただいて、で次回ちょっともう少しビキニの辺境集お付き合いください。ということで今回はここまでといたします。ご視聴ありがとうございました。